原作は吉田秀一さん書かれた、日本でいうと上下巻2巻にわたる非常に長い情報量があるんですけど、まずはその中からこの3つのエピソードをチョイスして、前半は特に殺人事件が物語の出発点なんで、犯人をこう追っていく物語に、見せながら、こうどんどんこうどちらかというとこう犯人を追う物語より、その自分が知ってる人、自分の大切な人をこう疑ってしまう人の心のミステリーをどう深く、広げていくかということを特に意識しました。基本的には両方だと思いますね。これは日本の特に、いわゆる、どちらかというとこう社会の隅にいる人たちの物語なんですけど、同じようなことが多分世界でも起きていると思いますね。自分、僕たち、我々はだから知らない人たち、改めて知り合う新しい人たちのことをどれだけ信頼できるか、でその信頼することがいかに難しいか、で逆に言うと信頼することによって失うこと、失あの同時に疑うことによって失うことがどれだけあるのかっていうことは、今まさに世界で同じように起きていることだと認識してます。もちろんそうですし、吉田さんの描くこう作品を描く時の視点ですね。特に今回も、レイジ、怒りというタイトルですけど、基本的にはこう怒りを外にある意味発散している人たちの話ではなくて、こう内側に溜め込んでいる。やっぱり映画の中のセリフでもあるんですけど、本気の怒りっていうのは目には見えない、ある意味人にちゃんと伝わっていかない、伝わることの難しさ、そういったことをこう今の時代の空気としてやっぱり吉田さんは的確に捉えているということを非常に共鳴しますね、強く。